サンルーフ内の東側のムサドワーフナンバーはこのようにつぼみが上がってきています。ほんのりと朱色がさしていますね。これからはこのつぼみを内包している部分が日に日に膨らんでくると思いますね。最初はまあ細めですからこんなんで大丈夫かなと思うかもしれませんが、徐々に太ってきて、そうして出来という形になった後も膨らんできますから、まあそれまではあまり心配する必要はないんですね。